オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当は大輔先生です。Bonjour! Comment allez-vous? こんにちは。アンサンブル講師の大輔です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。いかがお過ごしでしょうか？先日、ゴールデンウィークを利用してある記録に挑戦してきました。今回はゴールデンウィークが10日間もあったので、1日5キロ泳いで、トータルで50キロ泳ぎました。そのせいで体中が痛いです。でも、以前からずっとやりたいと思っていたので、連休のおかげで達成することができて、本当に嬉しいです。さて、1日あたり5キロ泳ぎましたという表現、フランス語ではどのように言うか確認しておきましょう。 J'ai nagé 5 km par jour. J'ai nagé 5 km par jour.ポイントは、par jour だけですでに1日につきという意味になるので、1を表す un は入れる必要はありません。英語のパーセント、percent で使われている per は、フランス語の par と同じラテン語のper が語源で、cent は100という意味ですから、percent は100につきという意味になります。今度増税される消費税の 10% は、100につき10という意味なんですね。ちなみに、パーセントをフランス語で言うと、プッソンと少し違う単語を用いますが、こちらのプッという前置詞も同じように割合を表す何々につきという意味があります。英語のパーセントと合わせて飲み会の席でぜひネタとして言ってみてください。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は僕、大輔がお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は先日開催された第5回アンサンブル 100% 活用選手権にて準優勝に選ばれましたエントリーナンバー15マーシーさんにご投稿いただいたアンサンブルのレッスンを最大限に活かした効果的な学習方法をご紹介します。それでは早速本日のフランス語レッスンを始めましょう。先ほど、そのせいで体が痛い、連休のおかげで達成できたと言いましたが、この2つの言い方、フランス語ではどのように言うかご存知でしょうか？どちらもなんとなく似ていますが、
何々のせいでと何々のおかげではニュアンスが全然違いますよね。君のせいでと言われるとネガティブな感じ。君のおかげでと言われるとポジティブな感じがします。フランス語でもこの二つの表現は別々の言い方をします。さて、フランス語では一体どのように言うでしょうか？正解は、何々のせいでが、à cause de、à cause de、à cause de、何々のおかげでは、grâce à、grâce à、grâce à。意外と間違って使ってる人が多いので、このように二つ一緒に学習して間違えて使わないように注意しておきましょう。まず、何々のせいでは、何々に、何々でという意味の前置詞、あ。原因、理由という意味の女性名詞、cause。そして、何々のという意味の前置詞、での三語でできています。直訳すると、何々の原因でとなり、何々のせいでという意味で使います。原因を言う表現なので、言い訳をするときや批判するときなどに使い、相手に感謝の意味を表すときには使いません。そして、何々のおかげで、は、感謝、特別の行為を意味する女性名詞、grâce。そして、前置詞のあの二語です。直訳では、何々に感謝という意味ですので、何々のおかげでという意味で使います。アメイジンググレイスのグレイスと同じ意味ですね。どちらも後ろに原因となる人や物、感謝の意を表したい人や物を置きます。例えば、君のせいだよは、à cause de toi。à causeで、とは、君のおかげだよは、grâce à toi、grâce à toi。少し似た表現で、どちらも前置詞のあが入っていて、さらに、同じような長さなので間違えやすい表現ですが、原因を言いたい、何々のせいでと言いたいときは、à cause de。感謝の意を表したい、何々のおかげでと言いたいときは、grâce à。まとめて覚えておきましょう。à cause de la natation、j'ai mal partout, mais grâce à la Golden Week, j'ai réussi à nager 50 km. 水泳のせいで体中が痛いですが、ゴールデンウィークのおかげで50キロ泳げました。使い分けに気をつけて、ぜひ使ってみてください。いかがでしたか？
今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録ください。それではまた、アビアントー。大輔先生ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのミキがご紹介します。今回は先日開催された第5回アンサンブル 100% 活用選手権にて準優勝に選ばれましたエントリーナンバー15マーシーさんにご投稿いただいたアンサンブルのレッスンを最大限に活かした効果的な学習方法をご紹介します。マーシーさんのフランス語学習歴はトータルで10年。フランス語を習い始めたきっかけは、英語以外の外国語を学んでみたいと思った時に、以前からフランスの文化や料理などに関心があったのでフランス語を選んだそうです。その国の文化に興味があるかどうかという点は語学の選択に大きく関わってきますよね。さて、そんなマーシーさんがアンサンブルのレッスンをどのように役立てているか、その一部をご紹介します。最近お仕事が忙しく、定期的なレッスン受講が難しいというマーシーさん、だからといって漫然とレッスンを受けるのではなく、自分の弱点、今自分に必要なもの、特に強化したい部分をよく考えた上でレッスンを予約し、その際は講師に具体的なリクエストを出すようにしているそうです。また自習や復習の間に文法や語法の疑問点が出てきた場合には、その都度メモを取っておき、レッスンで講師にまとめて質問するそうです。その際にも時間に余裕があれば質問事項をまとめて事前に講師にメッセージを送ることで、効率よく疑問点を解決されています。最近は主にリスニング強化のレッスンをお願いすることが多いそうですが、その際に使用されるビデオをもとに講師からプラスアルファの課題を出してもらい、結果的には文章を書いたり口頭表現を学んだりして、総合的にフランス語の力を伸ばすためのレッスンを受けているそうです。そんなマーシーさんがおすすめしている学習法は、なんといってもディクテ、音声の書き取りだそうです。リスニングレッスンの教材を可能な限りすべてディクテしているというマーシーさんが、ディクテは総合的に力をつける最良の方法とおっしゃっていますので、ぜひ試してみたいですよね。他にも日頃からフランスのニュース記事を読んだり、ポッドキャストの番組を聞いたり、フランス語との触れ合いを習慣化するように努めていらっしゃるマーシーさん、仕事でお忙しい中でも工夫して効率よくフランス語を学び、アンサンブルのレッスンを活用されているご様子がたくさんの支持を集め、今回の選手権において見事準優勝に選ばれました。マーシーさん、おめでとうございます。さて、本日ご紹介させていただいたマーシーさんの学習方法はごく一部です。ご投稿内容をすべてご覧になりたい方は、アンサンブルが運営しているコミュニティサイト、クラブアンサンブルより、第5回アンサンブル 100% 活用選手権、エントリーナンバー15、マーシーさんのページをご覧くださいね。
さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それではまた次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。